2000X 年、南米アマゾンの奥地で大地震とともに超巨大神殿を中心とした遺跡群が出現した。世界各国の協力のもと、国際連合は科学部を発足、調査隊を送るが、遺跡付近には強力な磁場が発生し、その電磁波は調査隊のヘリ、探査ビークル、器具、計器類を故障させ破壊した。科学というものを全く寄せ付けなかったのだ。1年後、国連は公式調査を全て中止し、この古代マヤ文明にも似た遺跡群をランファント遺跡群と命名する。そしてその巨大ピラミッドをこう呼んだ。月の神殿と。遺跡付近からの電磁波の影響がここまで来ておる。やっぱり機械では近づけんというわけか。これはどうかしましたか、ライト博士。ランファント遺跡群から発生しておった磁場が月の神殿を中心に広がってきておる。どういうことです？この数年何の変化もしなかったのに、数週間でここまで広がっているとは。それってドクター・ワイリーが調査に出かけてからってこと？何か関係があるんでしょうか。それは本当か？どのような理由かは分からんが、この遺跡の地下には膨大な人類未曽有の未知のエネルギーが眠っておる。ロック、国連科学部に連絡をしなさい。はい。これほどのエネルギーを無視するわけにはいかん。もう一度調査隊を送るように。待ってくれ。その調査はわしに任せてはくれんか。ワイリー君。わしはこれまで散々悪さをし、人々に迷惑をかけた。しかし、そんなわしをドクター・ライトたちは許し、こうして迎えてくれた。わしは人類のために役立ちたいんじゃ。地球の未来のために働きたいんじゃ。わかった、ワイリー君。君にこの調査を任せよう。ドクター・ワイリー。ロール。もう少し早く気づければよかったのだ。ロール。ランファント遺跡群から発する電磁波は世界中に影響を及ぼし始めていたのだ。強力な電磁波は最初に敏感で繊細な家庭用のロボットを、そして大型ロボット、やがてお前たちのような戦闘用ロボットと人間を狂わせ、壊し、死に至らしめるのだ。ロールは治るんですか？これ以上電磁波が強くなれば、あと2週間で電子頭脳のコアであるマイクロチップが破壊されるだろう。この程度の電磁波シールドでは、あの強力な電磁波からロールを守ることはできん。いや、
ロールだけではない。このままいけば地球上の全てのロボット、人間、動物たちが死ぬことになるのだ。ロール、僕の本当の妹のようなロール、神様。これは人間とロボットたちに告げる。わしの名はドクター・ワイリー。わしの足元にひざまずき、わしも地球人もただ一人の死と認めるのじゃ。さもなければ2週間以内に全ての人類とロボットは死ぬことになるであろう。2週間じゃ、2週間以内に全ての国はわしに降伏せよ。ライト博士。ドマン、オーケーじゃ。スイッチを切ってくれ。はい。どうじゃな、ロック。なんか生まれ変わったように清々しいです。そうじゃろう。一夜をかけて電磁シールドの特殊コーティングを施したのだ。この場所でなら全ての電磁波の影響を遮断できるはずだ。はい。いや、しかしこの特殊コーティングの効き目もせいぜい2週間だ。2週間以内にあの強大な電磁波を発生する装置を破壊するのだ。良いな。はい、全力を尽くします。地球のために、そしてロールのために。頑張りや。俺たちもこの電磁シールドのコーティングを施してもろたらすぐに応援に駆けつけるよってな。うん、待ってるよ。ロック、聞くがよい。科学の力があの遺跡に近づけん以上、私がお前を直接サポートすることができん。そこでお前のためにアイテムをボックスに入れ、衛星軌道の宇宙に近いところまで打ち上げ、そこからバラバラと落とすことにしたのじゃ。直接手渡すことはできんが、探し出して役立てるのだ。もうすぐ遺跡に着くよ。どう、電磁波の影響でコントロールが効かない。このままでは爆発する。ラッシュ、リト、脱出するぞ。危ないところだったね。さあ、急ごう。左の方が迷いやすいって。よし、右へ行こう。あ、しまった。あ、こっちからも。よし。待ってたぜ。メタルブレードの切れ味をその体で試すがいい。
そうか、ありがとうビート。武器チップだね。さ、急ごうビート。ラッシュマリンで水中を行った方が安全だっていうのかい？アマゾン川は危険だ。川沿いの道を行こう。急ごうビート。ガッツ、ロックマン。俺、武器チップだ。ありがとう、ガッツマン。ここに来るとき、川のほとりで、バブルマンが誰かに倒されていたな。誰なんだろう。バブルマンが？あれ？そういえば、ビートは？あ、ビート！ありがとう、ビート。あー、助かった。よーし！これで元気が出た。ガッツマン、いろいろとありがとう。成功を祈ってるぞ。急ごう、ビート。ガッツ、ガッツ、ロックマン。そこだ。出てこい、ヒートマン。ようここまで来たにゃ。だがここまでだにゃ。わしのアトミックファイヤーを受けてみるにゃ。いい加減にしろ。アトミックファイヤー、バブルリード。はあ、やはりロックマンが来おったか。ま、これだけ強力な電磁波を防ぐコーティングをロボットにできるのは地球上ではドクターライトしかいないからな。もちろんお前を除いてじゃよ、ラムーンよ。ヘヘヘ。信じられん規模の大きさじゃ。規模はまるで違うが、これはユカタン半島にあったマヤ文明の遺跡に似ているではないか。うん？これはマヤ遺跡で発掘された太陽の顔ではないか。しかしこれは見たこともないものじゃが。もしメカならアクセスできるはずじゃ。さあ、この黒い塊が一体何なのか教えておくれ。
なんじゃ お前たち、これは夢か。 壊れたはずのコンピューターがラムーンじゃと。 ラムーン。 お前の名前はラムーンというのか。 ラムーン。このロボットたちは一体どうしたんじゃ。 あなたのパソコンより全ての情報を吸収、実体化した。 お前は一体何者なんじゃ。 私は2万年前、違う天体から地球に飛来したスーパーコンピューターラムーン。 ドクター・ワイリー、久しぶりじゃのう、クイックマン。他のロボットにもコアをセットしてくれ。いやさ、これでいい。いや、今度こそ本当に世界もわしのものにできるのだ。 道に迷ったかな。 ん？アイテムボックスだ。 ピーピーピー。 やった！情報カードがあるぞ。 あ、ハリハリ。 誰もいないよ。誰だ。さすがのロックマンも俺のタイムストッパーには歯が立たんな。フラッシュマン、悪いがここまでだ。ロックマン、ロック、ここでやられるわけにはいかない。行くぞ。 ビート、出てきていいよ。 ピピー。 やったー。負けちゃびれたぜ、ロックマン。何？クイックマン。俺には何度もお前を倒すチャンスがあったが、俺はしなかった。わかるか。お前と正々堂々と戦うことが俺の美学だからだ。そして世界ナンバーワンのロボットが俺であることを証明するためにもな。 勝負だ、ロックマン。 待ってくれ、クイックマン。おじけづいたか、ロックマン。
てるぞ。何？今ドクターワイリーを止めて電磁場の発生をやめさせないと地球上から人間もロボットも全てが滅んでしまう。バカを言うな。ドクターワイリーが俺たちを壊したりするもんか。バイク。安全なのは今だけなんだ。あと10日もすれば。黙れ。あと10日もすれば特殊コーティングでは防ぎきれなくなるほど電磁場は強力に。黙れ。このままでは手遅れになるんだ。うるさい。さらばだロックマン。信じてくれクイックマン。地球が滅んでしまうんだ。手ぬるいぞクイックマン。シャドウマン、お主にその気がないのならどいておれ。わしがとどめを刺す。参るぞ。ふぬけの上に裏切り者め。シャドウマン、お前だけは許さない。来い、勝負だ。死に損ないが参るぞ。ロックマン、クイックマン、しっかりしろクイックマン。もしお前の言うことが本当なら、ドクターワイリーは奴に騙されてるんだ。騙されてるって誰に？戦え、ロックマン。今地球を救えるのはお前しかいない。奴って誰なんだ？教えてくれクイック。クイックマン。